らしゃるのくにとヨコピーでーす。ピュッゲットだぜ。テテレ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 、サトシ優勝してんで知ってた。ついにポケモンチャンピオン。すげえ、めっちゃワク、すごかったで、トレンドめっちゃ上がってたもん。あ、そうなんや、うん、見てて俺もめっちゃええやんってなったもん。ということで今回はポケモン企画、はい、ポケモン懐かしい、懐かしいです、懐かしい。ポケモンどの世代？ダイヤモンドパール。やんなせやな、第一波が小学校の時か、うん、ブラックホワイトまでやってました、ね、俺もブラックホワイト、あ、いや3、ブラックホワイトの次がサンムーン、サンムーンもちょっとだけやって全クリする前にあそこにある。多分途中までしかやってなかったはず。第一波はめっちゃやった。ということで第一波世代、はい、ポケモンの名前どんだけ、まあ、ダイパとか言っても大体わかるやん。10年以上前やで。あるサイトで、うん、ランダムでポケモンが出てきて、それの名前を答えようっていう、はい、ポケモンメーカーみたいな感じのやつがあったから、うんうんうん、それをやろうと思ってんけど、はい、まあ、知らんポケモンも一番最新のポケモンも多分出てくんねん。だからそのまあわかるポケモンはもちろん普通に当てていって、わからんポケモンどんだけ近い名前でできんのか、ああなるほどな、っていうので、もう予想しながら、ポケモンって大体わかるやん、なんか納得するような名前ではあるよな。そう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 、それでちょっと問題やってみようかなと。はい、やっていこう。はい、はい、1問目いく。よし、いこう。え、10問はそう、10問あるの。そう、10問ある。じゃあ全問正解しよう。だから2回ぐらいやろう。2回ぐらいやろう。うん、いきます。はい、多分これはこれは俺大パやん。うん、これ大パ、俺探してた。アグノム、エムリット、アグノム、エムリットが赤じゃなかったっけ。え、アグノムが赤やって、もう一体あの眠たそうな黄色いやつ、ユメリットみたいな。アグノム、アグノムしか出てけんくなった。ユシラスみたいなのおらんかった。ユーやねん。で多分ユーのやつじゃないやん。俺エムリットやと思う。あ、絶対アグノム、さ、アグノムは赤っぽい。え、そうやな、アグノム赤だって、赤の青やもんな、うん、そういうこと。アムリット、じゃあ、アオリットやん、もうこいつ。エムリット、エムリット、エムリットな、こいつ。でも見たことある、多分ブラックホワイト。絶対違う。いや絶対ブラックホワイト、俺見たことあんもん。俺ないもん。ギャラドスの派生版みたいなんじゃないの。いや絶対こいつウツボ系やん。電気ウツボみたいな感じよな。電気タイプかこいつ。いや俺電気入ってると思うで。電気かな、水やん、まず多分、うん、水、電気、水。いやそんなタイプおる。大弱点やん。はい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 、はい、電気ポケモン言ったやん、うん、ウツボルト。ありそうじゃない、ありそう、ありそうじゃない。あー、なるほどな。ウツボルトじゃっぽくない、ウツボルトでいく可能性あるわ、うん、ゼロじゃない。じゃあこいつ正解率 36% やもんな。え、そんな正解できんのみんな。低い方じゃないんだ。これ60%なんで。え、 59%。 これなんかな、マユルド、マ、マニューラ、マニューラみたいな。ああ、なんかあれっぽくない、ゴブリンっぽい感じ、グレ、うん、グレ、グレムリン、なんかグレムリン、グレムリンじゃん、グレゴリンにしよう、グレゴリン、グレゴリンにする。グレゴリアスかもしれない、進化したら。ある。あ、これはな、あ、これはあれ、ピジョットやろ。ピジョン、ピジョン、うん、え、ポッポ、あ、ポッポ、ピジョン、ピジョットやんな。ピジョット、これピジョットやんな。も、え、もっとちゃうかったっけ、もっと豪華やったっけ、もっともっと染めてた赤みの毛。たぶんもっと染めてなかったっけ。あ、でもピジョンっぽいわ。でも、うん、もっとさ、赤のこの辺なかったっけ、小林幸子みたいな、うんうんうん、ビャーみたいな、でかかったかもしれないな、うん、ピジョット。ピジョンにしよう。ピジョン、正解率 50% なんや。引く、いや多分ピジョットとピジョン間違うんだよ。ああ。これな、サンムーンや。でもな、名前全く覚えてない。フォあ、そんなん、そんなんフォッカスみたいなんじゃなかった。俺これフォッカチオみたいな。そうそうそう。俺これちょっと知ってんねん。フォカッチャな、フォカッチャか。たぶんフォカッチャはサイゼリアやね。そうか、こんなやつか。フォートカーツキ、そうやな、うん、フォッカチオにする。なんかフォッカチオな気もしてた。え、なんか千代っぽくないやん。でもポケモンってさ、5文字以上名前ないみたいなのちゃうかったっけ。今はその法則じゃないちゃうかったっけ。え、だってマタドガス、レジギガス、ほんまや、海洋が、なんかそんなやった気がする。ほんまやん、確かそんなやった気がする。フォカッチャ、フォカッチャ、いや、フォッカス、フォッカスにしよう。フォッカス、うん、なんやこいつ。見たことないぞ。エスパータイプっぽいな。エスパーやな、悪エスパー、うん、ゲノセクトとか おらんかったっけ。あ、ゲノセクト、こんな、こんな、こう
ゲノセクトの進化前とかじゃん。ゲノセクトって伝説じゃなかったっけ。そうなん、なんか映画のあれになった。ああそうかも。 こういうやつやんな。そうそうそう、なんかロボットみたいな。あ確かに映画になってた。ゲームにしよ、ゲーム。ゲーム無限やで。あほんま無限に夢見させるって言われるかもしれない。あーうわこいつ何やったっけ。こいつアドバンスジェネレーションとかその辺よな。コリンクちゃうな。なあなあ双子みたいな感じじゃなかったっけ。そうやったっけ。そもそも覚えてないっていうな。全然無理やん、うん、なんか知ってるけど出てこないやめて。ストレスやわゴンチャゴンチャゴンチャか。ゴンチャは違うもんだ。コロボシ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 ってなんかどんぐりみたいなやつじゃないの。そうやんな、あのそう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 みたいな鳴き声の。そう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 、ギター持ってるみたいな、バイオリン持ってるみたいなやつやんな。それの進化前これちゃうよな。絶対違う。ちょっともう出てこへん。コロボシにしよう。なんかワンチャンある。あ、カラサリスやん。あざっす。これはもう罠。いやいや、舐めんなよ。え？もうこれ電気タイプやろ、こんな。電池っぽくない？電池ポケモン？デデン虫。電柱。電柱。芋電？絶対違うけど、芋電は。電柱や。電柱。これ電柱や。デデチュー。デデ当たってしまった。電柱やな。進化したらデ電柱やろ。もう一回進化したら。デデ電柱。そんなわけないやろ。次行こう。電柱、はい、うわこれなんか現実世界でもおりそうやな。な多分な南の島系やんな。うん、コイキングとかそっちの下りやろ。行つくかな。行つかんタイプのポケモンっぽいな。これつかん、絶対つかん、うん、唇でかいな。あこれ多分あれや、カワハギや。ポケモンというか現実世界で言うたらこの平って出ててこの形の魚ってカワハギやねん。じゃあキバハギ。ハギはつくわ多分。口ハギ。カラハギ？カラハギ？カラハギ？あ、カラハギでいこう。カラハギでいこう。正解に見ます。いきます。おお。ああ、違うんか。違うんか。違うんや。違うんか。二問だけ？いや、な一問目アグノムやんじゃ。アグノムじゃないって。アグノムやんけ。アグノムやんけ。判定？あもう絶対無理。無理やもう。どこにハート、あ、テールは尻尾。いや、もうそんなん納得いかん。テール、ハンってなんなの。次、見れる。ギモっぽいわ。でもギモ、ギモっぽいわ。いや、すごいな、うん、絶対仮パックしてんだ、こいつぽいわ、うんうん。これはな、あ、ビジョンでやってたんや、やっぱもっと、こうやもんな。もっと豪華なんだ、ビジョンとは、うん、え？テールな、お、全然違うよ、うん、なんでなんではちょっと違うねんけど。うわっ、惜しい。ベベノム、ゲノム、うわうわ惜しい。ベベやん。これ進化したベノムやん。なあ、こんなんやったな。でもなんか言われたらちょっとなんか、あ、うん、イルミーゼとセレネーゼな、うん、そうな。チーム適当に言った。パリ適当に。あ、そんなんやったな、イルミーゼ。あー次、あー、カルサリさんも。カルサリさん余裕よ。デンジムシ。あ、じゃあ考えは合ってたんや。あ、そのまんまや。うん、電池と虫ってことで。うん、あー、デンジの G がちゃんと血に点々やねんな。うわー惜しいわ。惜しいな、これは。なんて言ったっけ、俺ら。スタンチュー。スタンチューか。最後ほらほら、ハギシリか。そういうことか。ほら、ハギやってたやん。カワハギ、やっぱそうやね。あ、歯があるからハギシリ。めっちゃ惜しかった。ええー、とこ行くやん、じゃあ。ええー、行けたやん。絶対泳いでるとき、カチャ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 って言うんだよな。一回ぐらいミラクル起こしたいな。なあ。くそー。はあ、なるほど。え、どうする？もう一回やる？もう一個だけやってみる？あの、ちゃちゃっと。ちゃちゃっともう一回やるか、サクッと。やってみよう。サクッと全問正解して終わろう。うん、行こう。はい。実力見せたるわ。パパパパン。ということで、2問目？2回目じゃあ、あと1回やって終わろうって言っちゃったから、言った瞬間に電池切れて、あのもう終わったってなったから、もう消化試合みたいなもんやな。じゃあ2回目、はい、やろう。正解率 79.1%。 こいつは分かる。うわちょっと待って。ちなみにさっきまで出てきたのに今もう完全に飛んだ、そのうわで。ピクシー。違うな。トゲピーしか出てこへんわ。あー、トゲピーってやつ。今ちょっと無理やわ。昔もっとトゲピーやったのに。それ何やったっけな。
P は合ってると思う。 P は合ってるよな絶対。ピンプク多分。ああ多分ピンプク聞いたことあるわ。やな言われてみれば。あこれあれやカバルドンみたいな。それあれじゃないヒッポポタスの進化じゃない。そうそうそう違う。これもまた違うくない。多分あのタテトプスとかの進化やと思う。化石から採掘者のこんなあのみたいな顔ね。なんとかプスやね。タテトプスが進化前なのは覚えてんねん。え、もうタテトプスやと思うんだけど。タテトプスは違うね。こんなガクガクしてなかった。もっと丸で可愛い顔やって。ドバイトス、ドバイトス。ドバイトス？トリケラトプス？そうそう、多分それから来てるんやと思うで。次も、うん、見たことはある。あっルージュラの進化前やろ。そうや、多分そうやと思う。ゴチムじゃん。ゴチム？ゴチム。ゴチムはあのなんか黒いなんか、こういう人じゃない？こっちが本なんで。あー、ブラックホワイトの。そうそうそう。ムっぽいよな、でも。ムっぽい。いや、口ムって言ってるやん。あ言ってるな、確かに。なんかこれ絶対だって、お母さんギャルやもんな。ムッチュ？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 ムッチュな気がする。おらんねんな、多分ムッチュ。こいつは俺覚えてんねん。俺これの進化系は見たこと、これ2種類おるよな、オスとメスで。赤と、赤とかピンク。うん、うん、そう。覚えてる？覚えてない。カラナクシ。カラナクシか。カラナクシ、こいつは。さすがに、君の名は。うん。君の名は。カラナクシ。え、君の名は出てきたの？もしかして。出てくるか。なんか聞いたことある。あ、ムッチョ。出てきた。これあれやん。あれ、何だっけ？ゴチム？そう、ゴチムやん。こいつがゴチムやったっけ？絶対そう。ゴチム？いや、もうゴチムやん。ほら、俺が言ってたイメージと一緒やん。一緒一緒。さあ、次。うわっ！これ、俺らの世代のやつばっかり出てきてるけどな、一応。スズリンみたいなやつじゃない？これ結構多分な、チリーンの進化前やろ。王道ドストレートやったと思うで。チリーン？チリーンか。いやこれ多分あれやん。おさい銭のやつやん。そうそうそう、うん。チリーン？チリーンでいっとく？チリーンやと思う。いや、チリーンはな、多分進化やね。絶対違うね。舐めやがって。こいつに関しては、うん、知らん。あ、次のやつ。え、これ知らん。こいつは。これ多分、ブラックホワイト以降やと思う。だって見たこともないもんな。毒マグ？あー、毒マグっぽい。こいつのさ、コップをさ、うん、こうやったらな、死ぬんかな、こいつ。あ、全部外したら？そうそう、こぼしたら全部。 NHK であったよな、なんかそういうの。あ、そうだよ。全部 CM みたいな間でさ、なんかこうてっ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 てカッカッってって全部こぼれるか、なんか誰かにこうって飲まれて、あ、なんか覚えてる気がする。オレンジジュースか。オレンジジュースの、あのそうそうそう、カランコロンのこと。いや、多分それあの、デコボコフレンズの。あ、そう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 、あのカランコロンです。そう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 、これでやつ。マグマグメル、マグメル、あっマグメルっておったで、多分。え、そうなの？おったおった。あ、じゃあそれでいってみよう。マグメル、うん、うわっ、つくつく帽子やちゃうやろ、どう見てもつくつく帽子ってセミやで。あ、そうなん。あ、ミルボック。あー、惜しい。ミルボック、それはそれでおった気がする。なんかそんな、何これ。マスボクリじゃない、これ木に生えてるやつ。虫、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 一文字目ミミノムシ。あ、そう。え、ミノムシってこんなの。ミノムシ、こんなあの落ちてる木をいっぱい貼り付けて。そうなんや。ミノマムシみたいな。あ、ちょっと違うな。ミノム、ミノムッチ。そう、多分ミノムッチやった。はい、ありがとうございます。いや、俺もう分かってたけどな、ずっと。次、これはポケモンな、ほんまデジモンとかじゃない。同じもんやけどな。ポアルンみたいなのはおったやん。こんなんちゃうかったっけ。それまた全然違うポケモンやと思うけど、これツインテールピースしてない。ツインテールがピカチュウみたいな形になってるな。ピカチュウな、これ。ダブルピカチュウツインテールモンスターみたいな。長すぎやろ、ポケモン6文字しかないって。あ、え、そうなの。あれ、これ前回も言ったで。5分前のこと忘れるやつみたいになってるから。あれ、ツインテールのピースだからツイピーにしてみる。ツイピーにしてみる。ツイピー、ツイピー。あ、なんかぽいな。ぽくない。あ、え、いいよ。ツイピーにしてみる。ツイピー。あ、え、これこの花やろ。え、絶対そうやと思うで。あれやろ、ダーテングの進化前やんな。そうそうそう、絶対この花。この花にする。うん。じゃあ、じゃあ採点しとく。あ、え、終わり？終わり、10問。あ、終わりなんや。これ正答率、あの、これ欠点取ったらもう速度が終わりなんで。はい、ピンプク。あ、おー、え、うん、おー、ギリギリギリ40って39点アウトやもんな。ギリ欠点回避。ピンプク、うん、あ、これはまあ分かったよ。うわ、
デプス。トリデプスやトリデプス。あ、トリデやもんな。ああ確かに納得やわこれは、うん、これ納得やな、うん、これはもうド忘れやし、ほんでムチュールやん。なんか言ってた、ムチュールってもしかして。え、俺ワンチャン言ってたんちゃう。なんか言ってた気がすんねんけどな。ムチュール、ムチューラとか言ってた気がする。ほんでそれマニュラのなんかやと俺言われた気がすんねんけど、気のせいかな。あ、めっちゃ今俺が言ってたんだ。分からん、あれどっちか。これだからもう実質正解よ。実質、そう、実質正解よ。こいつも正解やん、実質、うん、トリケラトプスも今のところだから全問正解。うん、まあこうかからなくしは合ってた。いや俺これ初めて見たわ。いや、初めて見たわ、言い過ぎたわ。え、これはな、あの雷聞かへんやつやんな。あーやったかも、10万ボルト聞かんかった。そうやったかも、なんでやねんって言ったもん。次こっち見るの方。あ、進化前おったわ。こっち真ん中や。もっと、そう、もっとちっこいやつや。おったわ、やられた。これはもうミスや。これだから実質正解よ。まあ確かにな、ここまで今のところ全問正解、5問。そうそうそう、これ、うわ、そうや、リーじゃん、リーシャンや。聞いて、あーってなった、うん、なったってことは実質正解も、うん、リーシャン解放みたいなあれやん、なんか知ってるってことやもんな、これは。そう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 、忘れてただけやから、今見て思い出したってことは、うん、実質正解残ってるから、うん、ヤバ茶、ヤバ茶、うわ、なんか確かにヤバそう、ヤバそう。なんかお茶にちょこ着目せんと、この外側に着目しちゃったから。そうやな、お茶、まあ、そうやな。そう、まあこれはちょっと、まあ認めよう。あ、これはな、うん、まあ今んとこ、まあ一問間違い。そうそうそう。え、これほら、ミノムチやってた。ミノムチな、聞いたことあったわ。ミノマダムやね、確か。進化があの三角形になんね。ほら、お、ほら、ほら、これやろ。ほんまや、ほんまや。テブリム、テブリムか。手袋、うん、あ、ちょっとわかりません。無理無理無理。由来も何もないもんな。ないな。なんかあるんかもしれんけど。お手上げです。二問間違いか。うん、この花、この花で楽勝です。八問正解か。いやー、結構合ってたんじゃん。優秀じゃん。クラス1ぐらいじゃん。8割って。いやー、もうポケモン好きなめんなよ。絶対おったやん、クラスに2、3人ポケモン博士が、ガチ勢が。無限に話せる、俺らの青春やからな、ポケモン。いや、そうやで。その青春が今終わりを告げようとしてるからな。サトシじゃなくなるの。サトシじゃなくなるから。いや、びっくりよ。なんか結構あれトレンド上がってたもんな。上がってた。俺唯一通ったもん、ポケモン。ああ、それが通ってきてないもんな。ファイナルファンタジーもドラクエも通ってないから唯一の青春やったから。ああ、ポケモンな。そう、僕らの青春でした。青春でした。以上、グランシャルでした。チャンネル登録と高評価とコメントよろしくお願いします。おやすみなさい。